さあ、それでは初の ZX25R のエンジン音、まずは聞いてください。まずはね、峠ですよ。明日実はオートポリスを走れるんですが、オートポリスで走った時の印象はなんかね、自分の中ではこうできてるんですよね。とにかくぶん回して走るみたいな。じゃあストリートどうやって楽しむマシンになってるのかなっていうのが実は私は興味津々で、今日来たところはね、オートポリス近郊の、まあ、大観山とか山並みハイウェイとかミルクロードとか、そんなあたりをですね、この250の4気筒で走れるっていうのはね、また随分幸せなね環境で走らせてもらったと思いますよ。まずはね、何がいいかってやっぱ音でしょ。これ聞きたかったんじゃないですか。そして我々も求めていたのはやっぱりこのサウンドだと思います。4気筒のサウンドで、いかにこう走ってる感を出してくれるかっていうのは、まあ、今回よくねやっぱり作られていたと思いますよ。30年前の ZXR をですね乗っていたので、まあ、それとの比較っていうのもあるんですが、音の、まあ、作り込み、さすがね30年経っただけのことありますよ。音が、まあ、共鳴音、当然のように直四の共鳴音を、今はねノーマルマフラーでも、まあ、いい音を出せると。最初エンジンかけた時に随分静かだなとはちょっと思ったんですけど、でもやっぱり走り出してみるとね、単なるね高回転の甲高い音だけではなくて、ちゃんと下から、下といってもね4000以下ほとんど使えてないようなあのメーターになってますけど、4000あたりからプワープワーっていってね、その下のちょっとこもったような音の気持ちよさっていうのがある。それをシフトアップしていくときに、オートシフターなわけですよ。シフトアップしていくたんびにプポッププポッっていってね、そこのなんかね雰囲気がまあこうちょっとねゆっくり走ってるだけでも、まあ、本来気持ちいいわけですよ。何もねワインディングに来なくても
例えば交差点トゥ交差点を行ってるだけでもそのシフトアップのタイミングが、まあ、気持ちいい、そのサウンドを聞かせてくれるっていうような感じがしますよね。さらにね、この近郊かなり山あいなので、 いきなりね最初上りだったんですよ。上りをね8000回転以下でシフトすると、あやべえ走んなくなったって思って、やっぱり下の方になると上りは上を回さなければいけないっていうのをね、ある程度今度は意識しなければいけない。ここが今まで乗っていたあの忍者250と、まあ、大きく違うところ。忍者250ツインの忍者250の良いところもちろんたくさんあります。やっぱり下で走っていて難なく走る、いろんな使い勝手の中で、とにかく下の回転をよく使わせてくれる。逆を言うと上を回してもそれほどこう回りきらないっていうのはね、今まで我々は気がつかなかったんですが、しかしああ30年前ってやっぱりこうやって回すエンジンってあったよなっていうんで、今回はその8000以上をね使い始めると、まあよく走りますよ。ビュンビュン走ります。ワインディングをね、次から次へと切り返していきながらシフトアップしていく気持ちと、そしてその坂道を登っていく時なんかはやっぱり1万回転以上でもうシフトアップしていくので、そこでねまたぐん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 登っていくフィーリングがあります。ちょっとね逆を言うと気持ちが良すぎてスピードを出しすぎちゃうかなっていうのを抑えなければいけない気持ちを、これをね持つのが、まあ、逆にね川崎さんがせっかくこうやってねいいバイクを出してくれたんですけど、あまり飛ばしすぎないようにしなければっていう、我々自制心を持ってこいつを楽しまなきゃいけないなって感じがしますよ。なんつったってやっぱりね1万7000回転ぐらいまで気持ちよく回りますからね。このね上のパワー感っていうのはやっぱり30年前は規制がかかっていたので、ある程度上はねそれほどこう回るは回るんだけど走ってないような感じがしたのが、今はきっちりと1万7000までギャーンって引っ張り切る感じがねすごくあります。そこはやっぱり気持ちいい。対してねやっぱりさっき言った下の方の回転8000以下っていうのは、今までちょっとツインのマシンになりすぎていて、おいけない、この回転じゃいけないんだっていうのを何回もこう思い知らされるところはあるんですね。そこは逆に、ツインに乗ってる、もうツインに乗り慣れた人たちがパッて乗り換えた時に、おおこの回転使っちゃいけないんだ、この回転って8000回転以下のことですよ。あのゆっくり走ってる分には大丈夫、6000回転4000、6000でプホプホって言いながら交差点を行く分には大丈夫だけど、その時はねやっぱりゆっくりなんですよ。逆に言うと街中をおとなしく走って、オートシフターをうまく使いながら走って気持ち強く走る。だけどいざグッてねアクセルを上げた時のついて引き方っていうのが、ツインだと本当に 4,5 線でグググってこうついてくるところを、こいつの場合はやっぱり1万回転以上全然回転数がね倍ぐらいなんですよね。でそこを回して乗り切る楽しさがやっぱりあるなっていうので、まあよく川崎さんね、今の時代にねこの4気筒のね 250C をね、作ってくれたな。それもかなり、ま、金額的には、80万円台に抑えたスタンダードと、91万円台の、ま、SE って形がありますが、91万円の SE に関しては、ま、やっぱりオートシフターとかね、で今回はモード切り替えがついている、フライバイワイヤーがついているので、シフトダウンやオートブリッピングがついている、もうねてんこ盛りなわけですよ。でトラクションコントロールについて ABS もついている、トラクションコントロールもオフから 1,2,3 といろいろ切り替えがついていて、そんなところを超高級車なわけですよ。だけど100万円以内ですよ。今ね峠を越えて遊びに来て楽しめるのが、例えば今 600cc とか 1000cc になると、やっぱりね楽しむ回転を使うにはそりゃスピードが出すぎる。でもやっぱりこの250だったら、逆に言うともうちょっと回してくださいねみたいなね、そんな楽しみ方ができるんで、バイクイコールスポーツの図式がねより濃く出てくるなっていう感じですよね。まあ改めて今こうやってワインディングを走ってる中でね、とにかくちょっと音に酔いしれながら、うんやばいやばい飛ばしすぎちゃいけないっていうね、自分にちょっと抑えながらなんだけど、でもねハンドリングはね、なんつうんだろうな、これがやっぱり 1000cc、 例えば ZX10R だと、あの気持ちいいなっていうスピードからさあ曲がろうと思った時に、やっぱりね曲がるかどうか、旋回力というよりは気軽にあの目線を向けただけで曲がるのはやっぱり 250cc の方が全然曲がりますよ。やっぱり 1000cc クラスになると、ね、目線を向けただけじゃなくてある程度のこうリアクションをしてしっかりと
運転してあげなきゃいけないんですけど、 250cc に関してはもう目線をクイッてやるだけでピューってこう曲がっていきますからね、そんなね、あのワインディングの走り方の楽しさが 1000cc、600cc ではなかなかねちょっと気兼ねなく楽しめなかったところを、もっと気兼ねなく楽しめる、気兼ねなく回せる、そんなところをねよく使えたんじゃないかなと思います。細かなところ言っておきましょうね。ポジション、さあポジションはね、今回足つき良かったね。またねスポーツ性を持たせてこんな足つきツンツンになるかと思ったら、 250cc でこんなにね足べったりつくんですよ。今ちょっとこれ坂になってるからあれですけど、私両足のかかと一応つきます。サスペンションそこそこね、あのしっかり感があります。だけど車重自体ねそんなに重くないので、そんなにサスペンションガチガチに固めなくてもいいんだけど、でもやっぱり動くサスペンションっていうのを作ったから、ワインディングを走っていてねよく曲がる、自分の言うことを聞くように仕上がってますよね。サスペンションの良し悪しですけど、今回はですねスポ ここね意外と九州のこの辺のところって意外とデコボコギャップがすごくあったりするんですけど、そのギャップ結構ものともせずクリアしていくんですよね。普通もっとガタガタガタってなったりするんですが、今回足回りもですねある程度しっかりお金をかけられていて、そういうねワインディングの走りの中でちょっとワンクラス上のね、走りを楽しませてくれるような気がしました。ラジアルタイヤで、今回はいくつだよ、150の、60のラジアルタイヤを履いていて、そこそこの、高性能な、ね、あのタイヤを履いているので、ワインディングに来た時の、ね、楽しさみたいなものも十分に、ね、出してくれますよね。今回は SE モデルということで、この、ね、スライダーまでついてる。そして、ね、ブレーキ 250cc の中では随分おごりましたね。これねシングルディスクではありますが、まあ、直径がね ZX14R と同じ直径のディスク径で、ラジアルマウントキャリパーのこのすごいよ、ごつい、これモノブロックすごいでしょ。結構しっかりとしたタッチ、当然サスペンションは 250cc ならではのサスペンションの動きがあるので、あんまりガツンとは効いてはいけないんですが、でもね十分このストロークをねワインディングでギュー ABS キュキュって効くぐらいねしっかりと効かしてくれる、まあ、ブレーキがついているので、まあ、よくねここのところなんだダブルディスクじゃないのかなんていうことを書かれてますけど、ダブルディスクにしたらねジャックナイフすぐにしちゃうといけないんで、あくまでもコントロール性とストッピングパワーをちゃんと両立させて楽しめるブレーキまでちゃんと仕上がってますから、全然あの容量的には足りなくはないと思いますよね。ステアリングちょっと低くなったんですね、ほんの少し、忍者25よりも低くなって前傾姿勢がねちょっと取れるようになったんですが、ただ前傾といっても非常にコンパクトなポジションですよね。250なので、ステップに足を乗っけて、まあ、ちょっとねここのステップの位置とシートの位置がちょっと近くなってきてますから、そういった意味ではロングツーリング行った時にここの曲がりがちょっときついかなと思うんですが、前傾姿勢においてはこんなもんですよ、こんなもん、非常に近い位置にあるので全然手首に負担なく、のしかかることなくねずっとツーリングにねこうやってね行けるんじゃないかなと、街乗りも、そんな形で行けるんじゃないかなと思う。だけど忍者25のちょっともうちょっとアップハン気味で逆にワインディングに来た時にはどうしてもねそのアップハンがちょっと邪魔になって、極端に前傾をしないといけないところ、自然な前傾のままワインディングをですねスポーツライディングできるっていうような雰囲気にちゃんと仕上がってました。さあどうでしょうかね、私の簡単なインプレではありますけどね、今回の ZX25R ね、まずオートポリスのサーキット明日乗るんですが、まずワインディングをこうやって走れたのは、非常に良かったですよね。サーキット一点張りだとどうしてもね、もともとこうレースに向くような直四のフィーリングを味わうだけになってしまうんですが、峠ストリートそして普段乗りみたいにして使えるのをですね私も体感してみて、やっぱり新しい 250cc スポーツをですねもう一度30年前を知らない人のためにもう一度高性能な、非常に雑味のない直四のエンジンをですね、体感させてくれるものを出してきてくれたなという感じがします。今日のところは速報としてこの辺まで、今回の、ね、インプレッションは8月24日売りのヤングマシンでも、まあ、詳細細かく書きますし、モーターステーションでもかなり、ね、連載でいろいろこの ZX25R で遊ぶことをやっていこうと思っています。実は今カメラを持っている小鳥ちゃんもですね今回は乗っているので、はい、ちょっとカメラ貸して、はい、
はい、こっちのマイクなんで一緒に喋っちゃっていいですけど、はい、小鳥ちゃんも、はい、今日乗りましたよね。乗りました、これはね、小鳥ちゃんの意見はね、ものすごくみんなが期待してるんですけど、はい、今日はね、川崎の人がね、パドックで待ってますよ。はい、もうみんな私の ZXR250 を見てますよ、高田さんって言われました。みんな見てましたね、あのメーカーの人がね。すごかった、みんなの。うん。あんなにね、うん、でも、試乗会で熱く感じた。そうですね。でもね、ここをね、一緒に出てった時に、インカムで一緒に話してましたが、はい、ほんの一言だけでいいですよ。はい。高田さんにとっては、このバイク、はい、いるか、いらないか。どうぞ。欲しい。欲しいですか。何が一番欲しい結果ですか。音。やっぱり音だよね、はい、気持ちよかったね。気持ちよかった、本当に。まあちょっと一言で語れないからね、ここでは言わないんですけど、高菜シンプルは後ほどなんですけど、本当に音、発進時の音、そしてワインディング入っての音、この2回楽しめる、はい、いやー全くね、はい、いや全くもって、今回はですね、やっぱりあの直音の音をね、本当に聞かせてくれたということでね、まあまあ本当に大満足ですよ。明日オートポリス行ってきますんでね、ぜひそちらも見てください。そして、この後ライブ放送しますからね、すごい結果だよね。今日これ撮って、今そのままパッと編集してアップして、それを見ながら皆さんはですね、今日の夜10時頃、多分我々はライブ放送を宿に帰って Wi-Fi がつながっていればできるんじゃないかなと思うんで、そこでですね、これに関する質問をもうちょっとこう走った内容をね、皆さんから受け付けますから、まあいるのいらないのとかね、買うか買わないのとか、そんな話になると思うんですけどね。はい、答えられる範囲で答えていきます。以上、丸山ひろしの速攻インプレーでした。今日もご視聴ありがとうございます。こちらの動画をいいと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いします。 MSTV 制作委員会のご参加もお待ちしております。詳しくは動画の詳細欄をご確認ください。